DJ サイレント MC プレイプレイヤー鹿のゲイ桜坂スキャンギュスタッシュ Yo アジアの島国大陸から見れば神風武士の国白く染まるため息を殺しで交わるそれぞれの道の愛や戦うしかないなら力つけるそれしかないから嘘本当見分ける左右の目わからねえ自分の左右の目見捨てないで神はミスター K4 逆境の日々は戦場夢棒語りや包丁仲間お疲れ様です。今日は自分がお世話になった力也さんの息子さんの力人君に来てもらいました。はい、こんにちは、安岡力人です。今日から K さんの番組のアシスタントをやらせていただくことに違いますか毎週来ますね。そうですよろしくお願いします。お願いします。もう今日はあの安岡力也さんの話を、はい、たくさん聞きたい、はい、父の話を、はい、させていただきました。はい、わかりました。そうですね、あの嘘だとかいっぱいね、うん、あの秀道さんの回でそれは違うとかいっぱいあったからね、息子さんに来てもらって本当か嘘だ、ね、俺も噂でしか聞いたことないんだけどみたいなのあると思いますけどもはい、ね、それも込みで、ね、お話しさせていただければと思います。後半でビシッとするっていうのは、そうですね、はい、よろしくお願いします。じゃあ最初にあの安岡力也さんの、はい、まあ、ロックンロールから始まって、はい、スタートかですね、うんうん、でその時代の、まあ、いっぱい交友関係だったり毎週歌ってたりバンドやってたりだったと思うんですけど、はいはいはい、まあ、宇崎竜斗さんとか、うん、内田裕也さんとか、うん、まあ、城山中さん、まあ、いろんな方もたくさんいらっしゃると思うんですが、はい、お話いいですか、はい、聞かせて。このニューイヤーロックのこの仲間たちですよね、はい、ゆうやさんもジョーさんも、はい、あと桑田正宏さん、はい、宇崎さんたちもそうですけど、はいはい、の方々にね、まず最初にその前に会ってたのってジョーさんはもうすごい父も親友だったんで、あのプライベートでも自分も遊ばせてもらったし、あとジョーさんのせがれのレイ君だとかもみんなあの仲良く交流させてもらって、バーベキューなんかも家族で行ったりしてたんですけども、でそのジョーさんと松田優作さんは父の大親友だったんですね。はい、どういった感じでその大親友になっていったとか、あのケイさんももちろん聞いて知ってると思うんですけど、ジョーさんも優作さんも親友と呼ばれる人たちはまず最初喧嘩から始まるんですよどこどこに飲みに行った、誰々の紹介で出会った、目が合った、何見てんだこの野郎みたいなところから喧嘩になって、表出ろいみたいな、バッチンバッチンつって、もうお互いに青技作って、もう俺は親友だよなみたいな、そんなところから始まり、これジョーさんのせがれのレイ君と自分がニューイヤーロックのこの集まりの時に、あのイベント終わってでみんなでこう打ち上げだっつって食事行った時に、2人ともプロレス大好きだったんでプロレスごっこしてたんですよ。でプロレスごっこをしていたら、あの周りの人たちが喧嘩してると思う、力也さんのせがれとジョーさんのせがれ喧嘩してるぞと、で何やってんだってこうなるわけじゃないですか。でまあ終わった、もう僕らもプロレスがただ知ってただけだから、いや面白かったね、ハハハなんて。でジョーさんがあのその後でお前らが喧嘩してたのかっつって、そしたらレイ君があのジョーさんに、いや俺らもうロレトリキと親友だからそんな喧嘩なんかしないよって言ったら、ジョーさんが一括してきたんですよ。お前らよって、昨日今日あったなおやつがな、喧嘩もしてねえのに親友なんて語るんじゃねえよぐらいな、俺と力也はなってもう何回も喧嘩してそれして親友になったんだよなみたいな、そんなあ親友の定理で喧嘩することなのかななんてまあそれはねあれですけど、うん、時代なんですかね、どうなんでしょうかその辺は。自分たちもでもそういうですね、あらくれ者同士がみたいな、だからね、ジョーさんの自分の父がまだお酒もタバコも両方やってた時ですけど、うん、まあ、あの医者からは止められてたんですよ、力也さんお酒もタバコもやめてくださいよ。それはもう結構ね、ね、まだ自分10代の頃ですかね、はい、父が50代ぐらいですかね。で、まあ、言われてやめろやめろと言われて、時々ちょっとこうお酒飲んでないっつって飲んだ、実は
裏で飲んだりとか、家族には黙ってたんですけど、でタバコも吸ってたんですね。である日ジョーさんなんかと家族でこう遊び行ってる時に、ジョーさんが「リキアお前タバコやめろよ」ってこう言ったんですよ、何気なく。で「ああ分かった分かった」ってこんな感じなんですよ、聞く耳持たない。だけどジョーさんが「リキトー」っつって「お前あのリキアにタバコやめろって言えよ」っつって「分かった」っつって「親父タバコやめろよ」っつったら、なんかその一言が衝撃的だったらしくて、ああ分かったっつって、そこからタバコをやめたっていう50年間、まあ40何年間でしょうか、吸い続けてたタバコを急にやめたっていう、あジョーさんのおかげですねみたいなありましたけど。内田裕也さんは初めてお会いしたのはニューイヤーロックフェスティバル、自分もお邪魔しに行かせてもらって、毎年年末大晦日の日ですから、よくよく考えてみたら、大晦日の日に家族一緒ってないんですよね。父は仕事行ってますから、ライブ行ってますから、うん、そういったのも結構普通の家庭ではないところは結構あったんだけど、で裕也さんに初めてお会いして、で裕也さんってすごいなんかもうロックンロール、ロックンロールってずっと言ってる人なんですよね。あのまんまの人なんですよね。なんでよロックンロール、おうレキトガン、ウジェリアス、よろしく、シエラベイベー、はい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 、親父が、振り向くと親父が、みたいな、あのままなんだよ、みたいな、言うてて、ジュラリアさん、でもあのこの本の中でも書かせてもらったんですけど、最後俺とあの喧嘩するんですけどね、ユリアさんね、うん、この話は、最初ギランバレーの話になってますけど、ギランバレーで父が、昏睡状態になっちゃった。で、慶応病院に運ばれて、で、まあ、あの意識が戻らない状況になってしまったんですね。で、その時にあの裕也さんが情報を聞き入れて駆けつけてくださったんです。で、自分がちょうどお見舞いに行った時にちょうど出てきたんですよ、裕也さんが。で、おリキト、今リキアンとこ行ってな、やってきたからよ。え？ブンク？はい、ありがとうございました。つって。で、中入っていく。で、当時、まあ、ついお付きでついててくれたうちのファミリーが、あ、力人君、今ゆうやさんと、あ、今下で会いました、参っちゃいましたよって、何言ってたら、ゆうやさんが来て、力や、なまなま、拝んだっつうんすよっつって、はぁってなりますよね。で、その後、回復しました、父が。で、父が回復して、あー、昏睡状態だったわって、ゆうやさんが見舞いに来てくれた、あんちゃん見舞い来てくれたんだって。で、なんだっつったら、いや、なんかこうやって拝んだっつったら、あの野郎俺死んでねえのに拝みやがったんか、バーンみたいな感じで怒ったんですよ。そりゃ怒るわな、死んでもねえのにはって。で、最後亡くなる、父が亡くなる直前、半蔵門の病院であの危篤だっていう情報があの流れまして、いろんな芸能人の方々来てくださったんですけど、でそこで内田裕也さん、まあ、早速現れたわけですよ。あの別にこれ避難していいわけじゃないんですけど、聞いてください、ね、あの 暑い4月の頃でございます、黒いロングコートを着て、上下白のアディダスのジャージを着て、足も悪くないので杖をついて、いつもの格好で登場されたわけですよ。でバーンってこう病室のドアバーン、おうって感じで来たわけですよ。でこっちは申し訳ないけど、もう父が目の前で死ぬかもしれない、もういいお父さん、もう無理しないでくれよという状況の中、おう、リキアってまたやったから、俺はもうカチンときちゃったわけですよ。その時にあの以前親父が怒ったから、バーンって自分も叩いて、ゆうやさん死んでねえんだから拝むのやめてくれねえからってこう言ったわけですよ。そしたらゆうやさんびっくりしちゃったんですね。いや、俺だってな、忙しいとこ来たんだよって言うから、あ、そうですか、お忙しいところ失礼しました、ではお帰りくださいみたいな感じで、でその時に裕也さんと一緒に来てくださったのは、スタッフの方がね、まあ、後に聞いたら、あん時さーって裕也さんも怒っちゃったんだけどさーって、まあ返すの必死でみたいな、それで K さんがあのお帰りしにいただいたんですけど、でも入院してる間は結構本当に一番、うん、回数来てくれたのは多分ゆうやさんだと思うんですね。来るたびに拝んでましたね。拝んじゃん。せっかくなんですよね。でもやっぱこう、何なんですかね。
自分の中の、うん、あと力也さんがまだちょっと元気で、岩屋さんがお見舞い金持ってきた時も力也さん発狂して怒ってたんですよね。ああ、聞きました。はい、小銭が入ってたっていう、お見舞い金に69,100円、うん、ロックナンバーワン、つどつど、まあ笑い話でしたけど、はい、言ってたのが、うん、ゆうやさんね、あんちゃんいくつまでいけるんだいって、元気だった頃、うん、俺は69だっつったから「はよっねっつって言ってたって話そんなこと言ってましたけど、ゆうやさんも天国に行かれて、父と、そうですね、嬢さんたちと仲良くやってるのかなと思いますけどもね、このロックのメンバー、あと桑名正宏さん、もちろんその父とも嬢さんとね、あの桑名さんって本当に仲良かったんですね。で今ね、その正宏さんの息子のミュージ君ともご縁あって、はい、仲良くさせてもらって、でライジングさんの、ヒロ君、はい、今ニューイヤー引き継いでますけど、彼ともつながりがありますから。でもその、まあ、レイ君なんかともその話したんですけど、やっぱりこの我々2世がいるからつながっていこうよ、お父さん同士が仲良かったからさって、お父さん同士が残してくれたものだから俺たちでやっぱつなげていこう、これからも、みたいなことはこの間話して、そうだねって、もうずっと幼い頃から仲良しで、幼なじみでじゃないんですけど、みんなやっぱり年齢も若干大体ありますけどね、まあゆうやさんは昨年亡くなってしまったからだけど、でもやっぱりニューイヤーロックフェスティバルはつなげていきたいっていう話は我々も続き、会話していきますから、ね、続けていければいいなと思ってます。そうですね、力也さんが亡くなってから、関東は優也さんがやってたんですよね。そうですね。そんで関西は桑名さんがやってたんですけど、うん、桑名さんも亡くなっちゃったじゃないですか。うん、だから本当はだからね、力人君とか、うん、ミュージ君とか、うん、あとジョーさんの息子さん、うん、今結構あそこのドミューに出入りしてるじゃないですか。はいはいはい。ね、ドミューンっていうのが今パルコに移ったんですけど、スタジオがあるんですね。そこを来てやっぱ音楽関係やってるんで、で力人君も歌めちゃくちゃうまいし、だからみんなね、やっぱ音楽たけてるから、この3人で何かできればね、第2弾のそのクレのやつできんじゃないかと思うんですよね、うん、はい、お声がかかれば。だから何系歌うんですか。僕ですか。アニソン好きですねだけどプレスリーの歌とか歌いますよ。うん、うまいですよ。ただ酒癖悪いんで、宴会とかで歌ってると素っ裸になっちゃうんですよね。そうですね。そのまま落とされちゃう。ロックだねーなんて言われちゃう。違う違う。本当に素っ裸になっちゃうんですよ。パンツも脱いじゃうっていう。そうなんですね。なんか周りがみんなそうさせるとね。待ってましたみたいな。乗っちゃう。乗っちゃう、乗っちゃう。そういう子供もいるし、ちっちゃい女の子もいるし、中学生の女の子、高校生の女の子、みんなもういっぱいいるわけじゃないですか。もうね、Kさんがやってくださってるイベントとかにも行っちゃって、ついつい乗せられちゃうとね、やってまいりましたみんな喜ぶんじゃないですか、でも。まあ、楽しくて。サービス精神がそれだけ多いという、自分で言ってどうするんですか。だからね、やっぱ、そういうとこはやっぱ芸能でやっていける資質を持ってるんじゃないかと思うんですよ、ね、ありがとうございます、うん、自分たちは絶対できないし、自分なんか人前で歌ったこともないですし、カラオケも行ったことないですからね。本当ですか。カラオケ一回も行ったことないです。カラオケも歌ったことないです。もう鼻歌も聞いたことないですよ。鼻歌もないですないですよね。はい、はい、で、やっぱほらなんかこの地下のやつやってるんで、いろんな地下のとかに、このね、関東とか全国のラッパーの子たちが計算CD 出たんで聞いてくださいって送ってくるんですよ。もう山のように送ってくるんですけど、封を切ったことが一回もないっていう。みんな送ってくる。一回は聞いたって言った方が。そうですよ。だからラップのイベントとか、うん、ほらやるじゃないですか、全国で。で全国でね、やっぱ有名なラッパーとかも海外から日本に呼んで、でいろんなとこでラップのイベントやるじゃないですか。で
はい、じゃあイベント始まります。自分はもうそのまま帰宅ですね。会場にいないですもん。はい、あの音とみんなのタバコ吸ってんのとがダメで、はい、帰っちゃいますね。そういうこと挨拶だけ最初されてるんですか？それもしないです。しないんですか？行ったよっていう、はい、その K さんが、リキトさんの歌声は、それはほら力也さんの一周期とかいっぱいあるじゃないですか。すごくうまいって言ってた、ねえ、なんか歌恥ずかしいなぁなんて。When I say I'll leave behind you みたいなね。Don't you know you are my own。 恥ずかしいわありがとうございます。罪と罪は消えないが卒業だ桜井って俺は俺の今を咲かせて散るだけだ。